市沼の橋沼の橋は、北海道苫小牧市の地。この項目では、地沼の橋から、住居表示を実施した東平家町、卓有西町、卓有東町、北栄町、沼の単中央、宇都内北、宇都内南についても記載し、沼の端地区全般の記述としている。沼の端地区は、有仏平野西側の佐す砂大列湿地にあり、森土や、 人口改変により、市街地や工業地となっている。北東部で海跡の宇都内湖や、丹神沼などの湖畳に隣接している。南西部は、苫小牧港に接している。地区西側の明けの南通り沿いは、市内最大の商業集積地となっている。また、新千歳空港や札幌方面へのアクセスも良く、地区の東側には、日高自動車道が通っている。 1963年の苫小牧公開校以降、右肩上がりの人口や産業の発展に対応しながらも郊外を懸念していたため、市内東部地域から離れた西部地域を居住権とする食獣分離の策を取っていた。ところが、土地区画政治事業が追いつかないほど人口が増加し、苫小牧東部開発計画の重厚頂戴を掲げた産業集積が進まなかったことから、 1980年代半ばから食樹近接の考えを取り入れるようになった。沼の端地区は1990年代以降に沼の端駅北側の宅地開発を積極的に進め、地区の人口は約2万6千人と10年前のほぼ倍にまで増加した。このため児童数が急激に増えた小学校は2002年、2007年、2013年に相次いで、 分離、新設し、2009年には中学校1校を分離、新設した。かつては、宇都内湖から流れる耳川、勇仏川周辺の湿地帯に、大小の沼が点在しており、その名残が沼の端から勇仏にかけての原野に見られる、ことが、町名の由来となっているという説がある。沼の単駅車検自由通路卓有、西町卓有。 東町北栄町宇都内北宇都内南沼の丹中央東海町阿山沼の橋。ありがとうございます。